本当にいいんすか？いいわよ、約束だもの。それじゃあ、なんか、硬い。そうね、パワーちゃんと同じくメロンを入れてるから。いや、なんでだよ。あいつはパッドだったわ。あれ、デンジ君気づいてなかったの？いや、気づきようがないでしょ。どうすれば気づくんすか？だって私、おやつでメロン食べちゃうから、帰る頃には形しないわよ。いや、気持ち悪っ。どういう感性してんすか？だって、メロン美味しいよ。いや、違う。そこは全く問い詰めてない。メロンを服に入れて持ち歩いて、片方なくなってもそのまま帰るって、常人の発想じゃないんよ。みんなに、腕どうしたのって心配されなかったんすか？されるよ。でもそんな時はもう片方あげると喜んでくれるの。ねえ、アキくん。はい。ところで、今日も、いいよ、後で一緒に食べようね。いや、お前も食ってんのかい？あれ？胸の位置にメロンが入